さん、おはようございます。わあ、今日は土曜日です。今日から8月ですね。あっという間に7月が終わってしまって、僕はびっくりしています。今月も暑さに負けず頑張りましょう。じゃあはーい。頑張る人。はーい。おちゃん、はーい。はい、はい。よしよしよし。頑張る人。はい、はい。もう一つ、ポン。よしよしよし。スピーク。わおー。スピーク。ポン。いただきます。よし。